どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。本日はですね、こちらの iPhone がとうとうね、9月の12日に新型がですね、発表会ありますよね。まあ日本時間の深夜だと思うんですけども、今回のね、 iPhone ではライトニングケーブルが USB Type-C にね、なるということで、かなりね、期待されている方は、またね、これが発表されたらね、新しい iPhone 購入したいって思ってる方ね、かなり多いと思うんですよね。まあ私もね、旅に行くときにですね、このね、ライトニングケーブルっていうのはね、非常にね、めんどくさい部分もありまして、私もね、価格次第にはなりますけども、購入ね、検討させていただいてるわけなんですけども、今回の動画ではですね、このね、iPhone 購入するのに、Apple Care って入りますよね。まあ入る方入らない方ね、まあいらっしゃると思うんですけども、まあせっかくね、私の動画のチャンネル見ている方はですね、クレジットカードね、ある程度保有している方多いと思いますので、まあここら辺の特典をね、使ってぜひね、購入していただきたいな、なんていうふうに思いますので、iPhone 購入するのにおすすめのクレジットカードね、保証も含めて紹介ね、していきたいな、なんていうふうに思います。それではね、早速内容に入っていきたいなと思うんですけども、まずね、一番最初におすすめしたいね、クレジットカードは、このイオンカードなんですよね。イオンカードってちょっとね、意外に思われる方ね、結構いらっしゃるかもしれないんですけども、このね、年会費無料のイオンカードありますよね。まあ、ゴールドカードもね、ありますけども、このイオンカードっていうのはですね、この付帯特典で、ショッピングセーフティ保険っていうのが付帯してるんですよね。これ何がいいかというと、クレジットカードでショッピングをもっと安心にということで、万が一壊れても大丈夫、購入から120日間保証いたしますということで、こちらね、イオンカード、提携カードね、年会費無料のクレジットカードであっても、年間50万円までですね、購入から180日ね、商品保証してくれるんですよね。これね、非常におすすめっていう風になっておりまして、まあ、イオンカードね、1枚ぐらいね、持ってる方ね、いらっしゃると思いますので、イオンカードで購入されるっていう方もですね、非常におすすめっていた形になります。で、イオンゴールドカードね、使用された方とかね、いらっしゃるかと思うんですけども、まあ、そういう方はですね、さらにね、保険金額で、ね、まあ、こんなにね、スマホと保険でね、ここまではいらないですけども、まあ、こういった感じでですね、利用することができて、保険内容ですね、イオン銀行が発行したクレジットカード決済により購入した一品5000円以上の商品が対象ということで、まあ5000円未満のね、商品は、まあ対象外になるわけなんですけども、偶発的な事故、破損、火災、盗難事故で購入日から180日に被害を受けたものを保証する制度ですということで、まあこちらね、書いてあると思うんですけど、ワン、スイカ、クレジット決済以外での支払い分は対象外っていう風になりますんで、まあ購入する場合はですね、このクレジットカード機能でね、決済していただく必要があるわけなんですけども、まあ年会費無料のクレジットカードですね、まあ50万円あればね、足りると思いますので、しかもね、180日間ということで、かなりね、長い期間保証していただけるっていう風になりますんで、一番最初にね、おすすめなのは、この年会費無料でね、利用することができる、このね、イオンのクレジットカードね、ぜひね、持っている方、こちらで決済していただくのもね、おすすめっていただきになります。次にですね、私の動画でね、紹介させていただいている、プライティーパスがね、1年間使い放題のですね、セゾンプラチナビジネスアメリカンエクスプレスカード。こちら初年度年会費ね、無料で利用することができて、200万円使えば、翌年1万1000にね、年会費が減額していただける。またね、プライティーパスもね、プレステージ会員入りたい放題のね、会員がついてくるということで、非常にお勧めさせていただいているね、こちらのクレジットカードなんですけども、JAL マイルがね、メインで貯まるクレジットカードだったりするんですけども、このカードもですね、ショッピング保険がね、ついておりまして、こちら、セゾンアメックス、プラチナビジネスアメリカンエクスプレスカードということで、このカードもですね、120日間、保証していただけるということで、iPhone 対象っていうのもデスクからね、回答いただいております。またね、セゾンゴールドアメリカンエクスプレスカードあったり、セゾンプラチナアメリカンエクスプレスカードのこちらはね、ビジネスじゃない方ですね、こちらもね、対象になっているっていう風になりますんで、ここら辺のクレジットカードね、保有されている方は120日間ですね、保証していただけるっていう風になりますんで、まあここら辺のクレジットカードね、保有されている方はこのカードでね、決済していく、またね、発行して決済していただくのもね、おすすめっていただきになります。まあ、このセゾンプラチナビジネスアメリカンエクスプレスカードね、初年度年会費無料で、発行することができますんで、今ね、発行していただいてもいいのではないのかなと思います。で、このね、セゾンゴールドアメリカンエクスプレスカード、このカードだけね、ちょっと注意事項がございまして、このカードはですね、いろんな種類があるんですよね。
私が持っているね、もともと年会費が有料で、で、またね、キャンペーンで0円、年間、永年無料になりました。1年1回使えばね。まあ、そういったキャンペーンとかでね、利用されている方で、ちょっとね、条件変わるみたいなんですよね。デスクに聞いてみたところ。ですので、もしね、このカードで決済されたい方は、まあ、カードを裏面のね、デスクに聞いていただいて、ちゃんとね、購入から120日間保証が受けられるのかっていうのをですね、ぜひね、確認してから、利用ね、していただければなと思います。まあ、こちらのね、セゾンプラチナアメリカンエクスプレスカード。まあ、こちらもね、提携カードね、いろいろ出てますので、まあ、こちらもね、一応、提携カードを持っている方は一応ね、聞いていただきたいなと思うんですけども、このセゾンプラチナビジネスアメリカンエクスプレスカードに関しては、こちらね、もう回答ね、いただけましたので、120日間ね、間違いなく保証していただけるっていう風になりますんで、セゾンプラチナビジネスアメリカンエクスプレスカードもね、おすすめっていた形になります。で、次はね、こちらです。先日ね、私の動画でね、紹介させていただきました、ダイナースクラブクレジットカードですね。残念ながらですね、私はね、審査に落ちてしまいました。いやね、久しぶりね、審査落ち、経験させていただいたんですけども、いや、ダイナースね、審査通らないですね。まあ、先月もね、クレジットカード3枚ぐらい発行してますんで、まあ、その影響かもしれないんですけども、まあ、またね、時期を見て挑戦させていただきたいなと思うんですけども、今ね、このダイナースクラブもですね、初年度年会費無料キャンペーンやっておりまして、またね、3ヶ月以内に20万円利用していただくと、1万円キャッシュバックキャンペーンもね、こちら、利用することができるっていう風になりますんで、これから発行してね、決済していく方は1万円オフでね、購入できるっていう風になりますんで、ダイナースクラブカードでね、購入していただくのもね、非常におすすめっていた形になります。またですね、ダイナースクラブにもですね、ショッピングリカバリーっていうのはね、ありまして、保証期間ね、ちょっと短いんですけども、90日間ですね、こちらもね、スマートフォン対象っていう風になりまして、まあ、年間500万円、自己負担金1品につき1万円ということで、自己負担金がね、発生してしまう部分はあるんですけども、こちらもね、商品購入から90日間はですね、保証していただけるっていう風になりますんで、ダイナースでね、購入していただくのもですね、ちょっとね、安く購入することもできるっていう風になりますし、今ね、本会員、家族会員ともね、初年度年会費無料やってますんで、ダイナースのね、提携のラウンジもね、利用することができますし、ハワイのね、トロリーバスもですね、本会員、家族会員ともにですね、利用することができるっていう風になります。で、ハワイのね、トロリーバスなんですけども、こちらね、2023年の3月にね、復活した特典みたいですね。確かにね、一回ね、動画で取り扱ったと思うんですけども、トロリーバス、このダイナースのトロリーバス特典ね、一回ね、なくなったんですよね。ですけども、2023年の3月からね、復活してるっていう風になりますんで、トロリーバス特典でね、もう使えないんだったら解約したっていう方も、またね、利用していただくのもね、結構いいのではないのかな、なんていう風に思いますので、概要欄にね、載せておきますんで、ぜひね、チェックしてください。それでは次にですね、私のチャンネルで見ている方、一番持ってる方多いのね、アメックスのクレジットカードだと思うんですけども、次にね、アメックスのクレジットカードですね。もうグリーンからプラチナ、マリオット、ヒルトン、含めて ANA も含めてですね、アメックスのクレジットカードもショッピングプロテクションっていうのが付帯しております。で、購入後ね、90日間、先ほどのダイナースとね、同じになるわけなんですけども、破損盗難のね、保証していただきます。で、タブレットとかですね、iPhone などもね、このアメックスのね、ショッピングプロテクションね、対象っていう風になっておりまして、まあ、期間はね、先ほどと同じ90日ということで、そこまでね、長くないわけなんですけども、まあ、カードによってですね、保証がね、受けられるっていった形になります。で、こちらね、カードをクリックしていただくと、こういった感じでですね、保証内容ね、見れるっていう風になっておりまして、まあ、ほとんどがね、同じ、まあ、プラチナカードでもゴールドでもね、年間500万、購入から90日以内、1事故に1万円の面積金額あるっていう風になっておりまして、まあ、ほとんどのね、クレジットカード、まあ、ちょっとね、低いクレジットカードもありますけども、まあ、200万とかね、まあ、スマートフォンの修理でここまで行きませんので、まあ、ほとんどがね、同じっていう風に思っといてね、いただいていいのではないのかな、なんていう風に思うんですけども、アメックスのクレジットカードもですね、購入から90日間ね、保証受けられるっていう風になりますんで、アメックスのクレジットカードでね、切っていただくっていうのもね、かなりおすすめっていた形になります。まあ、メインカードにね、されている方結構いらっしゃると思いますので、まあ、こちらもね、覚えておいていただきたいなと思います。で、このね、アメックスの場合は購入から90日。またね、ダイナースの場合にも購入から90日ということで、このね、
イオンカードのですね、120日ね、保証していただけるね、この期間の長さですよね。ここはね、イオンカードのね、非常におすすめポイントっていう風になっておりますんで、こちらもね、結構強いね、保険っていう風になっておりますんで、まあ、イオンカードで切るのか、セゾンカードで切るのか、まあ、人によってね、変わると思うんですけども、まあ、中間的にね、まあ、期間が長くて年会費も無料で利用できそうなのは、セゾンカードですかね。購入から120日間でね、保証していただけるっていう風になりますんで、まあ、これもね、結構いいですよね。まあ、ご自身に合うカードでね、決済していただければな、なんていう風に思うんですけども、購入するときにですね、クレジットカード選びとしては、まあ、こういった感じがね、おすすめっていった感じになります。まあ、これ以外にですね、楽天カードとかね、三井住友カードとか、まあ、いろいろね、クレジットカードありますけども、このショッピング保険にですね、このスマホがね、対象に入ってないっていうのはね、非常に多いですので、もしね、ご自身のカード、まあ、今回紹介していないカードでね、利用したいっていう方は、ぜひね、このショッピング保険の、対象にね、スマートフォンが入っているのかどうかっていうのは、まあ、確実にね、チェックしていただければなと思います。それでは次にですね、Apple Care ですよね。皆さんね、入る方、まあ、非常に多いと思うんですけども、Apple Care って高いですよね。で、金額がですね、Apple Care の場合は、こういった形になっておりまして、Apple Care Plus 盗難紛失プランということで、まあ、Apple Care Plus 盗難と紛失もね、含まれていると、まあ、2年間でですね、まあ、こちらはまあ、前のシリーズになりますけれども、まあ、14 Pro、14 Pro Max であれば、2年間で 31,800円。で、Apple Care Plus のみであれば、まあ、2年間でですね、14 Pro、14 Pro Max だと 29,800円ということで、まあ、使ってるのはね、一番多いのはここになるのかな。私も今14使ってるんですけども、まあ、ここでもね、2年間で 23,400 円。で、プラスね、盗難紛失が入るとね、25,400 円っていう風になりますんで、かなり高いですよね。ぜひね、これをクレジットカードのね、付帯保険でどうにかね、賄っていただきたいなということで、まずね、おすすめさせていただきたいのは、まずね、アメックスですよね。アメックスはね、2023年の6月1日にですね、スマートフォンプロテクションで一部変更ということで、こちらね、悪くなったのではなくて、良くなったんですよね。ということで、2023年6月1日以降に発生した事故に関しては、今までね、購入後24ヶ月以内のスマートフォンが対象だったんですけども、購入後ね、36ヶ月以内のスマートフォンに変わったんですよね。で、またですね、1事故につき1枚のね、事故、面積金額があったんですけども、それもね、5000円に下がりましたということで、アメックスね、非常にいいです。で、条件がですね、基本カード、もしくは家族カードを使って、保険事故発生時点、直近3ヶ月以内にね、連続通信決済している方が、こちらね、基本または家族会員のスマートフォン1台のみね、保証しますということで、アメックスのクレジットカードでですね、メインカードにされている方ね、非常に多いと思いますので、こちらね、ぜひ覚えておいていただきたいなと思います。で、カード別によってですね、先ほどと同様保証内容ね、異なるっていう風になっておりまして、先日からね、月会費制になったアメックスグリーンカードだと上限は3万円。で、またね、破損グリーン、スクリーン割れ等も含むということで、こちらね、保証していただきます。で、面積金額がですね、2023年6月1日以降は、5000円減額されたということで、こういったね、形になっております。で、クレジットカードはね、年会費が上がっていけば上がっていくほど、保証特典がね、増えていくっていう風になりまして、年会費14万3000円のプラチナカードであれば、10万円ということで、かなり高額のね、保証が受けられますよね。ですので、プラチナカードとかね、持っている方は、もうね、スマートフォンのね、支払いをプラチナカードにすれば、まあ、10万円だったらね、まあ、賄えると思いますんで、もう Apple Care ね、いらないって言ってもね、いいのではないのかな、なんていう風に思います。まあ、それ以外のね、クレジットカードだと、大体ね、こちらはマリオットアメックスプレミアムカードとかだと、まあ、3万円。またね、ヒルトアメックスプレミアムカードでも3万円ということで、まあ、ここら辺だけだとね、ちょっと不安な部分はあるんですけども、一応ね、アメックスね、クレジットカードにもスマートフォンのね、スマホプロテクションっていうのがありますので、こちらでね、支払っていただくのはね、いいのではないのかなと思います。それでは次にですね、三井住友カードのゴールド以上持ってる方、まあ一般カードでね、持っている、まあナンバーレスとかね、の方でもいいんですけども、一般カードの方はですね、通信費をね、決済しないといけないんですよね。ですけども、ゴールドカード以上の方はですね、特にね、決済する必要がなくですね、こちらね、保険金額ね、受けられるっていう風になりますんで、
ゴールドカード以上ね、保有されている方はですね、ぜひね、こちら選べる無料保険っていうね、先日動画解説出しましたので、まあ詳しくはね、まあやりませんけども、2年間以内のね、スマートフォンであれば、こちらの金額ね、保証を受けられるっていう風になりますんで、ぜひね、この選べる無料保険でですね、ナンバーレスのゴールドだったり、オリーブフレキシブルベイのね、ゴールド持っている方はぜひね、選択していただければなと思います。ナンバーレスの一般カードとかね、オリーブフレキシブルベイの一般カードの方で、まあメインカードね、にされてるっていう方はですね、こっちでもいいのかななんていうふうに思うんですけども、まあね、アメックスメインカードにされてる方ね、結構多いかななんていうふうに思いますんで、この点はね、覚えておいていただければなと思います。それでは次にですね、JCB の、こちらね、私の動画見てる方はね、持ってる方少ないかもしれないんですけども、JCB のね、一般カード、ゴールド、プラチナ持ってる方は、スマートフォンね、JCB のスマートフォン保険登場ということで、ディスプレイ割にもね、特化した JCB のスマート保険っていうのが、月々ね、支払い不要でですね、最大5万円までね、保証していただけるっていう風になりますんで、これは非常にいいですよね。特にね、お金かからずディスプレイ保証までね、していただけるっていう風になりますんで、残念ながらですね、この保証額は3万5万って決まってるんですけども、JCB のね、プロパカードじゃないとこちらね、対象外っていう風になりますんで、ANA の JCB カードとかはですね、こちらね、対象に入っておりませんので、もしね、プロパカードですね、ここら辺のクレジットカード保有されている方は、ぜひね、覚えておいていただきたいな、なんていうふうに思います。申し込みの流れということで、入会していただいたらですね、こちらもね、アメックスと同様で、カードが届いたら保証対象とするスマートフォンの支払いね、JCB をね、選択していただくだけで、こちらね、購入後24ヶ月以内のね、スマートフォンが対象になるっていうふうになりますんで、こちらね、非常にいいですよね。直近3ヶ月ね、使っていれば、こちら保証ね、受けられるっていうふうになりますんで、JCB カードのですね、ここら辺のカードね、保有されている方で、まあメインカードにね、使っている方はですね、こちらもね、ぜひ覚えておいていただきたいなと思います。それでは次にですね、私ね、今回 Apple Care に入らないで、このカードね、発行しようかななんていうふうに思っているんですけども、こちらね、結構前ね、動画出させていただきました、スミシン SBI ネット銀行のプラチナデビットカードですね。結構前にね、動画を出させていただいて、今回ね、iPhone ね、購入する予定ということで、発行ね、したいと思っております。こちらね、プラチナデビットということで、このね、SBI 銀行のデビットカードで、しかもね、プラチナカードということで、年会費がね、1万1000円かかるんですけども、非常に特典が多いんですよね。まず一つ目が、まあ、ポイント還元率。まあ、これはね、メインカードにしないんで、まあ、そんなにあれなんですけども、まずね、旅行保険が自動付帯でついてるんですよね。で、またね、モバイル端末保険ということで、今回ね、スマホのね、保険の話をね、させていただいておりますけども、このね、モバイル端末保険がね、非常に強い。またね、このプラチナデビットカードはですね、空港ラウンジがですね、これね、ここはカードラウンジじゃなくて、ラウンジキーがね、付帯しているっていう風になりますんで、これいいですよね。はい。で、このね、モバイル端末保険と旅行保険の詳細なんですけども、まずね、こちらが、海外旅行保険の自動付帯分ですね。しかもね、これ本会員じゃなくて、家族特典までね、ついているっていう風になりますんで、いいですよね。しかもね、障害治療費が本会員の方は1000万円ついてるんですよ。自動付帯で。これデビットカードなんで、審査とかもね、ないカードなわけなんですけども、最高1000万ですからね、すごいですよね。今ね、ゴールドカードでも自動付帯のね、海外旅行保険でなくなってきているこの現状で、自動付帯でね、1000万円治療費用がついてくるっていうのはかなりすごいですよね。で、またね、疾病治療も700万ついていて、賠償1億とかね、経口品100万円とかね、結構モリモリでついていて、またね、この飛行機のね、遅延とかにもですね、ついているっていう風になりますんで、これめちゃくちゃすごいですよね。またね、本会員の家族の方も利用することができるっていう風になりますんで、本当にね、モリモリについてますよね。で、またね、国内旅行もですね、ついていて、国内の障害遅延の、航空便遅延保証、ここですね、ここだけ当該カードで、ね、払わなきゃいけないことが前提になっているみたいなんですけども、まあ、それ以外はですね、国内も自動付帯でついているっていう風になりますんで、これもすごいですよね。で、またですね、こちらですね、モバイル端末保険ということで、これがね、非常に大きいんですよね。対象はですね、スマートフォン、タブレット、デスクトップ、パソコン、ノートパソコン、スマートウォッチ、モバイルゲーム機、音楽プレイヤーということで、これがですね、全部ね、対象に入ってるんですよね。しかもこれが自動付帯ということで、またね、修理可能な場合は最大10万円、
修理不能な場合でも25,000円保証していただけるということで、非常に強いですよね。これがね、自動付帯でついているっていう風になりますんで、まあ年会費はですね、11,000円かかってしまうデビットカードなわけなんですけども、私はね、ちょっとこっちをね、発行しようかななんていう風に思ってるんですよね。で、またですね、空港ラウンジ、Wi-Fi、お食事ということで、これがこちらになるわけなんですけども、なんとラウンジキーがですね、利用することができて、年間3回までね、無料で利用することができるんですよね。これめちゃくちゃ大きいですよね。で、またね、ちょっとこれもね、気になるんですけども、150カ国で1年間に1回3ギガ、15日を上限にインターネット接続をね、ご利用いただけますということで、これめちゃくちゃいいですよね。私ね、アハモとか持ってないんで、いつもね、楽天モバイルで2ギガね、使ってるんですけども、まあ、国内で使ってね、海外でも使ってるんで、海外に行くときはね、ちょっとお金かかっちゃう部分がね、結構あるんですけども、これもちょっとね、使ってみたいんですよね。で、またね、びっくりしたのが、ダイニングバイ招待日和までついてるんですよね。これすごいですよね。厳選された国内の有名レストラン250店の2名様以上で、1人ね、無料になるということで、まあ、この招待日和ね、結構好きな方いらっしゃると思うんですけども、ここまでね、ついているということで、めちゃくちゃいいですよね。はい。で、またですね、これですよ。国際線手荷物無料宅配ということで、こちらね、往復1個無料でね、利用することができるということで、手荷物無料宅配までね、ついているっていう風になりますんで、これね、非常に特典が多いですよね。ということで、私はね、今回これをね、Apple Care入らずに、こちらのクレジットカードをね、発行しようかな、なんていう風に思っております。それでは次にですね、このね、D カードの携帯保証っていうのも非常に強いんですよね。で、こちらはドコモのね、携帯を使っている方、またね、ドコモの D カードゴールドをね、使っている方はね、結構いいのかな、なんていうふうに思いまして、偶発的な事故により、損失盗難、または修理、右脳、水漏れ、全損等になってしまって、新たに同一、同カラーの携帯端末をドコモショップ等で契約中に D カードを利用して、ご購入していただいた場合に、一部を保証する D カード会員向けの特典です、ということで、D カードを持ってないとですね、こちらね、保証が受けられない。またね、ドコモの携帯を使ってないとね、利用することができないんですけども、D カードゴールドをね、持っている方は、最大10万円ね、保証していただけるっていう風になりますんで、これめちゃくちゃいいですよね。で、またね、D カードゴールドの会員の方は3年以内のね、保証がね、受けられるっていう風になりますんで、D カードゴールドの方は購入からね、3年間ね、受けられるっていう風になりますんで、ドコモの携帯使っていて、D カードゴールドですね、保有されている方はこちらね、利用していただくのがね、非常におすすめっていう風になっておりますんで、こちらもね、ぜひ覚えておいていただければなと思います。ということで、今回ですね、 iPhone をね、購入するのにおすすめのクレジットカードをですね、紹介ね、させていただいたわけなんですけども、ぜひね、皆さん購入する方はですね、購入するクレジットカード、またね、Apple Care どうするかっていうところをですね、教えていただければなと思います。まあ私はですね、購入自体はマリオットアメックスプレミアムカードね、決済使用しておりますんで、まあそっちにね、集める、またね、ポイントもね、そっちが欲しいんで、まあそっちでね、購入しようかなっていうところですかね。Apple Care ね、先ほどから言ってる通りね、今回入らずにプラチナデビットね、発行させていただいて、まあちょっとね、利用していきたいなっていうふうに思っております。ということで、今回の動画はね、こんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方は、いいね、チャンネル登録ぜひお願いいたします。私、ブログ、ツイッター、インスタグラム、LINE、公式アカウントね、やっておりますんで、ぜひね、チェックしてあげるととても嬉しいです。それではまた、次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。